愛石と宦官。強大な中華王朝が内部崩壊するとき、このどちらかが原因であることが多いという。秦や明などは宦官によって、前漢などは外戚によって内部崩壊したとも言える。外戚とはどんな存在なんだい？君主の妻の親族のことを指す。日本には宦官は輸入されなかったが、外戚は輸入され、猛威を振るった。藤原氏や平氏などはその典型例で、娘を天皇家に嫁がせ、料亭を擁立し、政治を我が物とした。外戚はわかるけれど、どうして宦官は力を持ったんだい？宦官がいつ頃からいたのかはわかっていない。宦官とは、去勢されてしまった男性のことを指す言葉で、その理由は様々だ。敵が捕らえられてそうなることもあれば、芝戦のように、皇帝の怒りに触れて、休憩として宦官にさせられる場合もある。宦官の制度は中国特有のものではなく、ローマ帝国やイスラム諸国家にも見られるが、中華帝国ほどは政治に影響していない。あるものはその原因を中国人特有の嫉妬深さにあるとしている。中華帝国及び東洋文化圏には、一夫一婦制という概念はなかった。正妃という概念はあったが、君主は自身の後宮を持つのは当たり前だった。後宮は男子禁制である。そして儒教的価値観は徹底的な男尊女卑で、女性が読み書きを習うことなど恥ずべきことであった。しかし皇帝の子供たちには教養がなければならない。そこで宦官が王子たちを教育するわけである。王子たちは後宮で育てられるため、大人になるまで官僚などの臣下と直接触れ合うことはない。結果、王子が皇帝になる際には、信頼できる相手が宦官のみという状況が自然と生まれやすくなる。皇帝からすれば、宦官は幼い頃から身近な存在で、信頼できる相手だったんだね。東湖の禁は、後漢後期に起きた、宦官と官僚の対立の結果起きた事件である。劉邦が建てた漢王朝は、外戚である王毛の戦王により招かれた混乱によって滅びた。その混乱を収束させたのは、劉邦の子孫である劉秀であった。劉秀こと光武帝は漢王朝を復興させ、歴史はそれを後漢と呼ぶ。復興の経緯から、後漢では外戚が力を握らないように気をつけていた。それでも第4代の和帝の時代から外戚が力を握るようになり、代々それが受け継がれていく。変化が起きたのは、第11代漢帝の時代である。漢帝は、楊貴という人物に、わずか14歳で後漢の皇帝に擁立された、いわば傀儡皇帝であった。楊貴は典型的な外戚で、妹が皇后に即位すると、順調に出世を重ね、西暦141年には後漢の大将軍にまで出世する。時の皇帝順帝が死に、わずか2歳の中帝が即位したが、翌年に死んでしまい、楊貴は8歳の室帝を即位させた。ところがこの室帝、わずか8歳ながら再起間髪で、楊貴に対し、跋扈将軍なり、と正論を言ってしまう。楊貴は室帝では傀儡として扱いにくいとして毒殺し、強引に漢帝を皇帝にしてしまったわけだ。ちょっと悪徳すぎない？知名度は全くないが、中華史でもトップレベルの悪度差だと思う。楊貴は妹の楊女英を漢帝の皇后に据えると、外戚としてさらなる力を得た。楊貴の戦王は度を超え始めるが、漢帝が成人し、宦官たちと共に楊貴の家を包囲した。漢帝は楊貴とその一族をことごとく処刑、連座で数十人の高官も死刑となった。これが、東湖の禁、かい？いや、東湖の禁、はその約6年後に起こる。今までの流れで分かったと思うが、外戚が排除された後は宦官が力を持った。中でも中将寺という役職に就いた、前長ら5人の宦官への、官邸の信任は深く、その一族はいずれも高官に就いた。なお、中将寺の上には宦官最高職の大長州という役職があるが、この地位にいたのは曹統という人物だ。かなりの三国志マニアならこの名前を知っているだろうが、この曹統の養子になったのが、夏侯瑩の末裔である曹操で、曹操の息子がかの有名な曹操孟徳だ。さて、ここで後漢における官僚について触れておこう。
試験だが、東洋式の官僚制度の大元は、初めて皇帝の位を使った始皇帝の時代に形作られたと言える。秦はその広大な土地を支配するために、各地に官僚を送り、治めさせた。基本的には秦の制度を継承した漢の高祖古という方は、少し形を変えて官僚制度を維持した。その制度を整備したのは前漢の武帝の時代と言える。武帝の時代、長距離戦と呼ばれる官僚登用制度が確立された。これは、広大な中国をまず軍に分け、それをさらに県に分け、それをさらに郷、そしてそれをさらに里という単位まで分け、里の単位で人物を推薦させ、さらに郷から挙げられた人物を中央政府に推薦させた制度が、長距離戦である。さて、問題はどのような人物を、優れた人物、とするかだ。これはその後の中華史を形作った部分だと言え、結論から言えば、儒教的な素養を持った人物を優れた人とした。具体的には親孝行で清廉潔白な人間が官僚として推薦されることとなる。官僚制度はピラミッド式で、その頂点には三公、具体的には上昇、地空、使徒が立つ。儒教的素養を持った官僚たちは、後漢後期には清流派と呼ばれるようになり、一種の派閥を築いていた。東湖の金とは、この清流派官僚と宦官の対立事件のことである。先ほども触れたように、宦官の一族が要職に就いたわけだが、こういった者たちの常と言うべきか、汚職が蔓延していた。儒教的官僚たちはこれを、濁流派と名付けて批判し、自分たちを清流派であるとしたわけだ。汚職は良くないねー。汚職は例外なく国を衰退させるからな。さて、漢帝の時代、李煜という人物がいた。この人物は清流派の代表とも言える人物で、北方異民族の鮮卑族との戦いでも大活躍し、その名を知らない者はいないと言われた名士である。三国志一の名士とも言える淳育の叔父の淳宗は、李煜の御者になった際、大喜びではしゃいだという記録が残っているぐらいだ。抜群の人気だね。この人物はかなり高潔で、清流派の名に恥じない人物だったが、それが故に宦官たちが行う不正を許すわけにはいかなかった。西暦159年、李煜は楊元軍という人物の不正を上奏した。楊元軍はかつて西の国があった北海の大衆で、不正三昧をした挙句、退任する際に官物の横領をしていたのだ。とんでもない悪党だな。しかし逮捕されたのは李煜の方だった。は、なんでそうなるの。楊元軍が中央政府を牛耳る宦官に賄賂を送ったからだ。腐り切ってるね。人間なんて本質的には己の利益しか考えてない生き物だからな。さすがに李煜は釈放されたが、これによって宦官と清流派の対立は決定的となった。李煜はまさに高潔の士であり、その後も不正の追及をやめはしなかった。ある時、李煜は長城という宦官の弟を逮捕した。逮捕しただけならともかく、即座に死刑にしてしまった。長城は弟は無罪である旨を官邸に上訴したのだが、官邸が話を聞くと、悪いのは長城の弟の方だということになった。この一件によって李煜の名声は高まり、彼の元には多数の名士が集うようになる。そして西暦166年、東湖の金が起こった。唐人どもが朝廷を誹謗した。宦官たちはそう言うと、李煜をはじめとした清流派200名を一斉に逮捕した。しかし軍政を司る大尉の陳犯は、清流派の人々が送られてきた時、この者たちは皆海大の幽谷忠義の臣。これらの者にたとえ罪があったとしても、10代後まで恩赦にあって叱るべきである。そう言って陳犯は書類に署名をしなかった。官邸はこれを聞いて怒り、陳犯は大尉の任を解かれてしまう。ひどい話だ。ただ、宦官の側も、やぶをつついて蛇を出す。李煜が尋問の度に宦官の悪事を露呈させるので、官邸に赦免を進言した。ここまでが1回目の、東湖の金、と言われる。1回目ということは、2回目も存在するのか。むしろ2回目が本番と言えるかもな。この件で陳犯は危機意識を高め、東部という人物と共に宦官を排斥しようと考えた。東部とは何者かね。一言で言うと外戚だ。
五官の歴史は、宦官と外戚と官僚の争いの歴史とも言える。東部の娘である東明が官邸の皇后となり、東部は一気に出世していった。一回目の東湖の金がすぐに溶けたのも、東部が官邸に還元したからでもあった。そして167年、官邸が崩御した。代わって五官の皇帝になったのが、中華史上最低の一角、霊帝、である。三国志の原因を作った皇帝か。霊、という字は、君主に与えられる贈り名の中でも、悪子、と呼ばれる最低の名前だからな。霊帝に関しては本当に褒めるべき点の全くない皇帝で、奇想と並んで中華史でも最低の皇帝の一人だと言えるだろう。この霊帝を擁立したのが他でもない東部その人で、この功績で一気に大将軍の位についている。そして東部は陳藩と共に宦官排斥計画を立てる。そして二人は皇后の協力もあり、中将寺の官派や祖公をはじめ、多くの宦官の中殺に成功した。陳藩はこの勢いに乗じて他の宦官も中殺することを主張するが、東部はそのことについては少し躊躇していた。その隙を突かれた。凋落後官氏という官職についていた衆という人物は、二人の計画を宦官に漏らしたのだ。宦官たちは、東部と陳蕃たちが、皇帝の配列を狙っているとして、東部の元に兵を送り込んだ。大将軍だった東部も負けじと軍を招集してこの迎撃に当たるが、この人物には戦闘の才能はなかったことに加え、宦官側は大京都戦線で名を挙げた長官という将軍の抱き込みに成功しており、結果は宦官側の勝利となった。なお長官は全く事情を知らず、相手が誰であるかさえ知らなかったようだが、戦いに敗れた東部は自殺、東大公は排除され、陳蕃は逮捕された後獄死してしまう。宦官のトップだった宗説と王保は、東部と陳藩に加担した者を次々と公職から追放した。東部を打ち破った長官は出世したが、罪の意識からなのか、清流派の擁護をし、中将寺の宗説らに攻め立てられ逮捕されてしまう。長官は釈放されたが、その後も宦官には反抗的な態度を示し、ついには謹慎処分となる。宦官勢力は処分の枠を広め、清流派の官僚たちを次々と逮捕していく。西暦172年、東大公が没した後、宗説と王保、それと中将寺の高覧を批判する落書きが見つかった。宗説は後に部領64将にも選ばれた男系に犯人探しを命じ、これによって1000を超える逮捕者が出た。男系って核の動画の時に出てきた人か。男系は戦闘の才を持つ者だが、徹底的に宦官におもねることで出世した人物でもある。男系の武力を背景に、宦官勢力はますます増強した。このような状況で、清流派の中心だった李陽は拷問の後に殺され、多くの清流派が犠牲となる。この大粛清を第二次東湖の金と呼ぶ。清流派の多くが逮捕、もしくは謹慎させられる一方で、宦官勢力はますます力を伸ばした。王保に至っては王族を自殺に追い込むほどの力を持ったが、結局は逮捕されて処刑され、男系も結局は自殺に追い込まれるが、宗説はますます力をつけ、反宦官派を失脚、獄死させ続けた。宗説は西暦181年に死ぬが、その後も宦官勢力による東湖の金は続く。むしろ、宗説が死んでからの方が宦官の戦王はひどかったと言うべきかもしれない。宗説亡き後は、長城や長中ら、中将寺と呼ばれる宦官たちが五官の政治を好きなままにし、清流派の官僚たちは弾圧され続けた。そのような中でも霊帝は遊び放け、災害が起きようが飢饉が起きようが我知らぬ態度を貫き続ける。というより、実権を握っていた中将寺が、霊帝に不都合な事実を隠し続けていた、というのが正しいかもしれない。しかし西暦184年、世界を揺るがすような大事件が起きた。黄巾の乱。太平道の教祖張覚は、五官に対して反乱を起こし、苦しむ人々がそこに加わり、その数は数十万という規模になった。これだけ無茶苦茶な政治を行ってたら、そりゃあそうなるよねー。蒼天すでに死す、黄天まさに立つべし。黄巾族の圧倒的な数の反乱を鎮められる者が、
すでにどこにもいなくなっていた。東湖の金はとかれ、清流派の候補数、紫春、露食らが黄金の乱の鎮圧に乗り出す。露食って劉備玄徳の先生だった人だ。劉備、孫権、曹操、みんなこの黄金の乱の鎮圧に功績があった者たちだ。あまたの英雄の活躍もあり、黄金の乱は鎮圧された。しかし、根本的な問題は解決されてはいなかった。十条寺は以前にも増して力をつけ、霊帝は十条寺を我が父、我が母、とまで呼んだ。しかし霊帝は西暦189年に崩御、すると片井公と、その兄である大将軍家臣によって、小帝弁が擁立される。また外戚が力を持ったんだね。大将軍家臣は、名門円家の炎章とともに、宦官殲滅計画を立てるが、これが事前に露見し、家臣は十条寺によって殺害された。すると炎章は、宮中に攻め込んでいき宦官を皆殺し、十条寺の代表格である長城は、小帝弁とその弟遊興を連れて逃げ出した。そして長城は、追っ手が迫る中、もう逃げられないと、自分だけ自殺し、皇帝とその弟はその場に残されてしまう。そして皇帝とその弟を見つけ出したのが、中華史上最悪の暴落、董卓、であった。こうして、三国史、の幕が開けた。世界史上最も面白い物語は、三国史、であると断言できるが、黄金の乱が始まってからの数百年間の中国は、最悪であったと言っても決して言い過ぎではないだろう。西暦157年の時点では、中国の戸籍人口は約5600万人いた。しかし西暦220年の段階では、戸籍人口は約800万人弱まで減っている。減りすぎだ。この点、戸籍が散逸していただけだという意見が存在するが、そうだとしてもそれだけ戸籍が取れなくなっていることが大問題である。三国時代が平定された後の、秦の時代の戸籍人口は約1600万人、漢の時代の繁栄とはほど遠い数字である。東湖の金と黄金の乱がもたらした混乱による人口減少の激しさが、その数字を見てもよくわかる。秦も統一後すぐに八王の乱が起こり、五胡十六国時代という乱世が再びやってきてしまい、その後は魏晋南北朝時代。結局西暦589年に隋が再び中華を統一するまで、約400年間も中国では戦国時代が続くのである。なお隋の戸籍人口は約4600万人で、漢の時代の人口を超えるのは10世紀にできた宋の時代を待たなくてはならない。この混乱は、中華、という概念を壊す寸前までの破壊力を伴ったが、隋の統一により、中華、の概念は戻った。これほどまでの大混乱期を誘発した、東湖の金、が世界史に与えた影響は甚大である。といったところで今回の動画は終了だ。チャンネル登録して、次の動画も見てくれよな。チャンネル登録していってね。